ちょっとごめん、この小さな2件から始めたのはさ、理由があって。何タバコだけ吸い切っていいですかね。いいよ。すいません、ちょっと俺起きたばっかなんでね、ちょっとすいませんね。めちゃくちゃ納得性ある理由じゃん。はい、すいませんね。決まる。いいね、やっぱタバコ吸うべきだ全人類。いや、そうよ。君らがね、普段生活できてるのは喫煙して税金払ってる我々のおかげなんですよ。いいね、終わってて。エタ君の好きなとこは、終わってるところです、うん、よろしくお願いします。よかった、いいとこあって。タバコ嫌いな人ってマジで嫌いだから、ちゃんと怒るだろうね、今の発言。マジで出演者以外もう視聴者から消す、決めた。喫煙者専用、みんなでもうタバコオフ会しよう。タバコオフ会いいね。タバコ吸って終わんねん。モクモクと吸ってるだけしよう。そうそうそう、最高じゃん。金属バットとか来ないかな。あー、金属バット尖ってるよね、本当。ずっとタバコといえば金属バットっしょ。そう、いやだってタバコ系の動画ばっか出してるよ。あ、そうなんだ。動画出してんだ、金属バットって。いっぱい出してるし、1本40ミリ超えのタールのタバコ吸うとか。れぇ。手巻きタバコを試してみるとか。あー、すげえ、もうレジェンドやね、じゃあ、我々から言う。いや、そうよ、崇拝してますよ。木村拓哉みたいなもんやね。そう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 、まさにまさに。いい例えだね。ああ、納税やめようかな、俺もう。決めた。今日とがる日、納税やめようかな。でも納税やめるってことは脱税ってこと。脱税か。まず脱税って言い方がおかしいか。なんか確かに納税を強要してるのに、うん、自税、うん、自税だよこれ完全に。一か八か自税してみようかな。自分のことは自分で決めるべきだからな。そうそうそう、許してくれるっしょ、国も。我々だって恩に対して金で返してるわけじゃないですか。それはそうだね。で、日本に住ませてもらってる代わりに税金払ってるみたいなところあるじゃん。あー、でもその考えは俺好きじゃないな。好きじゃない。ごめん、何がに触れた。いや違うじゃん、例えばだよ。じゃあいいやって、日本から全ての国民が消えたら困るのは。あー、そういうこと。何、今日本に対して強気に言ってんだやつさん。そうだって俺らがいるから日本なんだよ。おお、論破できるならしてほしいんだけど。石丸さんですよ、ここにいますよ皆さん。石丸二世が。いけるいけるいけるよね、いけるよね。この多分指示あるよねこれ。青そう、小池さん、蓮舫さん、石丸さんを。住民税じゃなくて、日本から我々は住税を取るべきなんですよ。住んでるからありがとうの税を俺らもらうべきなんで、国から住還付金。そう。ああ、いいですね。やっと気づけた、日本人がやっと気づけた瞬間、今日が。生きてるだけで偉いもんな。いや、そうだよ、日本を支えてるんだから、ありがとう。最高や今日は。まだ間に合う、出馬。間に合う間に合う、行こう行こう。暇そろあかねの横にエータ並ぶわ。ああ、いいね。並んでそう。どうぞ3秒で行く。暇そろあかね、ヘズバリュウ、エータ、永田博之。永田博之な、ちゃんと。三強だ。これ普通に使わなくてもいいんだけどさ。はい。いや、めっちゃシンプルな疑問なんだけどさ。うん、なんで出馬みんなしてるの。ほんとねー。これもうさよドラの鉄砲玉だから、うち瑛太くんは。違う、聞いて、信念がある人ってのはもちろん俺たくさんいると思うんだよ。はいはいはい。こうちゃんとした考えでこうしていきたいみたいな、うん、はいはい、 100% 浮かない人たちおるじゃん。ああ、まあそうね。なんか変なコスプレしたりさ、うんうん、いや最近見たのとかだとさ、ほぼ裸でやってるみたいな。はいはいはい。それを頑張って、なんか手話のさ、おばさんが頑張ってそれを手話してんだよ。はいはいはい。いたたまれんかったよ俺は、あれ見て。あ、本当。何なのあれと思って、何がを訴えたいのか一切わかんないじゃん。いや、でもメリットがあるから出てるのかなと思って。まあ、名前が売れたりするんじゃないの。あ、売名なのか結局。正直何を持ってしてかは僕もわかんないですけど、大義があるんでしょう。それでも大義か。例えば瑛太くんとか俺のことを本気で日本から追い出したい人なんかいくらでもいるわけじゃないですか。まあそうだね、厄介だなっつって。そういうやつらがワンチャン追い出せっつって、かすかな肝にかけてんのか。そう、俺らみたいなカスを追い出そうという、まあてかそういうことですからね、出馬っていうのは。もう要は日本を変えるってことは、俺らみたいなカスを日本から追い出すと宣言してるようなもんですから。でも俺らまだマシなカスだよ。マシなカス。言わしてもらいますけど、はいはいはい、我々はカスですが、実害のないカスなんですよ。虚カス、虚構のカスだから、うん、で実際に悪いことするカスがいるわけじゃん。ああ、いるね、確かにね。でしょ、だから俺らなんてまだアマちゃんよ、うん、俺らも自税してからようやっと一発のカスになれるのか。そう、ちゃんと自税したら本物のカスだって、日本にマイナスのやついたってなるから。そっから動いてほしい。じゃあ
税金引退します。さよなら、今日今日から税金を払いません。一切消費税すら払わない。店員と揉める。絶対動画撮ってほしい。ちょ、足、降りてる。え、今さら？今やばすやばすぎるこいつ。いるよ。こっちいない？右と左だけ。オッケー。前はいない。一人ダウン。おっとっと。キャリアリー。ナイス。ライ。ドーン。すげえ。あと一人。あと一人どこ？そこにまだいると思うけどな。お前。よいしょ。ナイス。痛い。あそこやね。山上やね。痛い。はい、おしまい。おい、強すぎー。二人いるのか。あ、右の方行った。お茶さん側行くかも、これ。あー、いるね、確かに。うん、そうだよね。めっちゃいる。あ、もう一人。めっちゃいる。めっちゃ走ってきた。おい、一発当てるよ。はい。助けないとやばいんじゃない？これいいな、このまんまで。ほんとにいいな。行けよ。もう行けよ。来ないな、さすがに。わあ、ごめんなさい。助けて。ここは痛み分けや、さすがに。いや、でもね、さすがに起こせないっす。起こすんかな、これ。起こして、下で起こしていいよ。起きた。マジか。ここかなり傷つけてる。はい。あ、奪い切るけど、俺、あいつ、やる気るんだ。頑張れ。調子乗った。あぶねえ。ごめんなさい。お茶さんってさ、基本すげえしっかりしてんだけどさ、いきなり全部投げやりになるよね。いやー、そうなんすよね。っていうか、もともと俺別に投げやりなんすよね。めちゃくちゃ全部別にどうでもいいってタイプだからさ。ただちゃんとした役割が求められることが多いのよ。なぜか。あ、そう、あのね、ちゃんとやりきるよね、その役割を。別にちゃんとしてないですから、うん、当たり前ですけど。俺が見てる中でもかなり責任感強えよ。責任感の塊みたいなとこあるじゃん。この責任感が俺を追い詰めてるってことまだ気づいてないんだ。いや、気づいてるけど。あ、気づいてるんだ。うん、頼れるからいいやって、頼っちゃおうってなるんだよ。なるほど、嬉しいです、頼られて。能力があるゆえの悩みだよ、これだから。あ、ほんと、逃げます。とりあえずそもそもちゃんとしてるわけなくないですか。時間守んない、遅刻する、別に納期守んない。どこがちゃんとしてんすか、こいつの。税金納めない宣言する。税金納めてます。今納めてます。今納めてます。ちゃんとしてないっすよ、マジで。あのね、お茶さんはダメ人間が周りにいると、もう、あ、じゃあ俺がやるしかないじゃんってやりきるのよ。泥の中の希望か、唯一の。わかる。そのせいだね。光と触れるとびっくりするぜ、マジで。本当に。じゃあ最近ちょっと仕事忙しくてさ、光と触れること多いの。びっくりする、本当に。こんなまともな人いるなって思う、本当に。俺ちゃんとしてるって意味だと、本当エイタ君の方がちゃんとしてる気する。え、どこが？だって時間とか絶対守るし。時間を俺マジで守らないと嫌。そうでしょ。で、人に気使えるし。でもね、それも全てね、今俺自分で気づいた。俺に能力がないから、他の部分で劣ったらおしまいっていう気持ちで俺絶対遅刻しなかったりとか、周りに気使うわ。だからね、ほんとこれ悲しい問題でさ、俺ちゃんとしてないけど容量いいんですよ。いや、そうなんだよ。エイタ君ちゃんとしてるけど容量悪いんですよね。いや、そうなんだよ。お茶さんは遅刻してきてもちゃんと物事をまとめて、ちゃんと時間通りにしっかり行くのよ。いや、ほんとごめんなさい。遅刻に関しては寝てるんです。本当にごめんなさい。これは全然俺自分がなんか遅刻してもいいとか思ってません。本当にごめんなさい。謝っとくわ、今のうちに。ちゃんとそれも伝わってるからいいよ。エイタ君と俺のいいところが混ざればさ、すんごいよね。いや、もう完璧超人。ああ、ダメだ、顔だけは無理だ。ブスやな。中途半端に、いや、ブスってほどじゃないけど、うん、まあ振り向かんなーっていう。まあちょいちびで、ちょいハゲで、メガネかけてるのか。そんな顔がすごい崩れてるわけでもないけど、合コンにいてもそんなときめかない顔。ただ要領がいいし、きっちりしてる。誠実で要領がいいと。これさ、むずくない？婚活に求める条件かもしれんな。完璧かもしれない、確かに婚活的には。いや、だからエイタ君と俺足せば、もしかしたら真面目で何々の人かの、その典型的なタイプ入るかもな。真面目で仕事できるけどあんまり顔がタイプじゃない人かみたいなの例えにされるかも。マッチングアプリ界では王になれるんじゃない？なれそうだよね。Tinder 王で、俺ら多分。Tinder 王になれるよ。Tinder は多分ね、もうちょっと不健全な目的で使用されてますよ。あ、そうなんだ。うん。やっぱ詳しいな。あ、なんか恥ずかしいな。マッチングアプリ詳しいなって言われるのやだな。
俺はね、エタクみたいな誠実で愛あふれる人間になりたいよ。誠実で愛あふれる人間なの、うん、俺。エタクが俺になりたいかい？あー、どうだろう。あ、でもなりたいね、なりたい。あ、愛だね、これ。愛深いグループです、我々。今、俺ちゃんと考えて、うん、なりたいと思ってしまった。よかった。よかったです。皆さん聞きました？これがサヨドラです。あー、サヨドラです。大丈夫。あー、サヨドラ大丈夫。俺がね、やっぱ含んでチームの危機を。マジで負けたら解散するから。マジで負けたら解散する。オッケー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 。またこっちにだな。あ、わしんだ。もう終わった。はい、解散しないで。ハイスだ、ハイス。おい、強いね。だろ。で、こっち側にいるんだろ。相方のこういうね、ピンチを救うのがやっぱ大事なんですよ。確かに。あ、しかも1対1っすよ、さ。先に見つけたら勝ちだろ。位置取りいいよ、位置取りうまいよ、エータ君うまいよ。左の方いたような気すれば。位置取り危ないな、これ。そっか。ナイスナイスナイス。もうこれでもう一応分かったから勝っていいっすか。いや、見たい、マジで。これ一旦これ下がって、うん、位置調整するんです、見えないように。これが荒野行動の勝ち方。一旦間の車線を切る。うわー、うまいね。で、俺己だけど相手の位置を把握する。どこ行った？右。右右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 右リボンより強すぎやろ。リボンより強すぎやろ。